間じゃ通信中止ですので、きれいにしていただきます。今回思いました。過去何回も表彰台に乗る最後のこの回路の集合コーナーどうでしょう。篠姫さんどうですか。朝お話ししたサプライズでドライバー交代って。
ちょっと